離陸準備中の総発機、日本海軍の夜間戦闘機、月光だ。AI でカラーにしてみる。1945年3月9日の夜、325機の B29 が東京に向かっていた。高度は通常の3万フィートではなく、わずか5000フィートから9000フィート。焼夷弾を満載した低空夜間爆撃だった。日本の夜間戦闘機は3万フィートで待ち構えていた。だが B29 はその遥か下を飛んでいた。完全に今日疲れた。76回の目視確認、40回の攻撃。しかし一機も落とせなかった。この夜、東京の 10.8 平方キロが焼け野原になり、8万人以上が命を落とした。なぜ日本は夜の爆撃機を止められなかったのか。そしてその闇の中で B29 に立ち向かった機体があった。月光。護衛戦闘機として不合格になり、偵察機に逆下げされた失敗作が、ある男の執念によって夜の空の主役になった機体だ。今日は夜間戦闘機月光の写真をカラー化しながら、その数奇な運命を追ってみよう。白黒写真のカラー化にあたり協力いただいた東京の画像加工業者リタッチインクさんの復元方法では、従来手法のように白黒の上に色を塗るのではなく、 AI が写真そのものを補正し、当時カラーカメラで撮ったらこう映っていたかもしれない姿に近づける。これはおそらく従来の方法よりもずっと肉眼で見た光景に近い復元方法だ。興味のある方はリタッチインクレタッチ会社と Google で検索してみてほしい。横須賀航空隊所属の月光、能力色の機体が映っている。 AI で色を与えてみる。月光の生い立ちは失敗から始まった。1938年、海軍は中島飛行機に対し長距離護衛戦闘機の開発を命じた。ドイツの BF110 のような総発戦闘機を求めていた。1941年5月2日、試作機が初飛行した。エンジンは中島のスカエ、空冷星型14気筒を2機搭載。だが問題が続出した。遠隔操作式の旋回機銃は重すぎて狙いにくい。油圧系統は故障だらけ。ドール時に激しい振動が起きる。そして何よりゼロ戦との比較試験で完敗した。1941年10月、海軍は戦闘機としての採用を拒否した。代わりに偵察機として使うことにした。月光は生まれた時点で失敗作の烙印を押されていた。月光の原型機、まだ斜め銃を搭載する前の姿だ。この写真にも AI で色を入れてみる。1942年7月、偵察機型の J1N1C がラバウルに配備された。対南航空隊の所属でわずか3機。連合軍はこの総発機にアービングというコードネームをつけた。偵察任務をこなすだけの地味な存在だった。だがこの機体に目をつけた男がいた。小園康な中佐。彼がこの失敗作を夜の空の主役に変えることになる。コックピットに搭乗員が乗り込んだ月光。尾翼に撃墜マークが見える。80年前の色を蘇らせてみる。1942年11月、ラバウルは B17 と B24 の夜間爆撃に悩まされていた。夜の闇の中を飛んでくる爆撃機に日本軍は手も足も出なかった。小園康な中佐はある構想を持っていた。月光の胴体に20ミリ機銃を斜めに固定し、爆撃機の真下から打ち上げるというものだ。1942年11月20日、横須賀の海軍航空本部の会議で小園はこの構想を提案した。会議の反応は冷たかった。参謀たちは拳を叩きつけて却下した。斜めに固定した機銃で爆撃機を落とすなど馬鹿げていると。だが小園は諦めねなかった。協力的な技術者を巻き込み、横須賀航空省にあるJ1N1C を勝手に改造し始めた。胴体の上部に 20mm 99式機銃を上向き30度で2門、下部にも下向き30度で2門、計4門の斜め銃を搭載した夜間戦闘機がこうして生まれた。スミソニアン博物館に展示されている月光。コックピットの横から斜め上を向いた機銃の銃口が突き出している。この写真はすでにカラーだ。斜め銃の攻撃方法はこうだ。まず爆撃機の真下に忍び寄る。高度差は60メートルから90メートル。爆撃機と平行に飛びながら速度を合わせる。 B29 の乗員は神の田と側方を警戒しているが、真下は死角だ。見えない。月光のパイロットは爆撃機の腹が真上に来た瞬間、斜め上を向いた20ミリ機銃を発射する。狙うのは主翼と胴体の接合部、燃料タンクがある場所だ。接近速度は
時速50キロから60キロ、ゆっくりだ。だからこそ正確に狙える。1回のバーストで燃料タンクに命中すれば爆撃機は炎に包まれる。この戦法は後にドイツのシュレーガムジークと同じ発想だと研究者たちに指摘されることになる。だが小園はドイツの戦法を知らなかった。独自にたどり着いた結論だった。月光のコックピット内部だ。博物館に保存されている機体で、機体内部の青緑色の塗装が鮮明に残っている。月光の斜め銃は99式 20mm 機銃だ。スイスのエリコン FF 機銃のライセンス生産版で、50発または100発のドラムマガジンで糾弾する。野戦型では後方視の席を撤去してその空間に斜め銃を据え付けた。パイロットの頭上わずか数十センチに機銃がある。発射すれば轟音がコックピットに響く。月光はもともと3人乗りだったが、野戦型では2人乗りになった。前席のパイロットが操縦と制撃を兼務し、後席の偵察員が敵機を探す。後に上向き機銃だけが残され、下向きは廃止された。上からの攻撃の方が効果的だと分かったからだ。最終型の J1N1SA は上向き 20mm 機銃3門を搭載した。月光の操縦席だ。パイロットが見ていた景色がそのまま残っている。正面に計器板、中央に操縦桿、風防の上部には照準器が取り付けられている。月光の野戦型では後方視の席が撤去された。その空いたスペースに斜め銃が据え付けられた。パイロットは操縦と射撃を一人でこなさなければならなかった。レーダーは後から装備されたが、パイロットの多くはレーダーを不要な重量とみなしていた。余計な装備を外して少しでも速度と上昇力を稼ぎたかったのだ。つまり月光のパイロットは暗闇の中を目視だけで B29 を探さなければならなかった。月光の前に並ぶ当右乗員たちの集合写真。尾翼には撃墜マークが並んでいる。 AI でカラーにしてみる。1943年5月、改造された月光がラバウルに届いた。第251航空隊の所属だ。5月21日の夜、工藤重俊一等飛行兵装が改造月光で出撃した。ラバウルに向かってくる B17 の編隊。工藤は B17 の真下に忍び寄り、斜め銃を発射した。1機目の B17 が炎に包まれた。続いて2機目。一夜で2機の B17 を撃墜。小園が提案し、参謀たちに却下された斜め銃が初めて実戦で成果を証明した瞬間だった。工藤はその後2ヶ月でさらに B17 を4機、B24 を1機撃墜した。この写真の尾翼に並ぶ撃墜マークは工藤と仲間たちの戦果を示している。九園の賭けは当たった。月光よ D187 号機。尾翼に白い星型の撃墜マークが8つ並んでいる。この写真に AI で色を入れてみる。この機体はラバウルで最も多くの戦果を上げた月光の一機だ。8つの撃墜マークは B17 と B214 を合わせた数だ。ラバウルでの月光の成功を受けて海軍はようやく斜め銃の有効性を認めた。月光の量産型や艦戦闘機 J1N1S の生産が1943年8月に始まった。偵察機として見捨てられかけた機体が月光という名前を与えられ、正式な夜間戦闘機として生まれ変わった。月の光、闇夜に忍び寄り爆撃機の腹を撃ち抜く。その名はこの機体の戦い方そのものだった。遠藤幸男少尉、日本本土防空の夜間戦闘機エースだ。 AI で当時の色を再現してみよう。遠藤は第302航空隊と第352航空隊で月光に登場し、 B29 に対して8機撃墜、8機損傷の戦果を挙げた。1944年8月20日、八幡への昼間爆撃。第58爆撃航空団の B29 が88機で来襲した。遠藤は月光で昼間の迎撃に出た。斜め銃は夜間用の武器だ。昼間に使えばB29 の砲手から丸見えになる。自殺的な戦法だ。それでも遠藤は突入した。この日 B29 を2機撃墜、さらに1機確認撃墜、2機損傷、単独でこの戦果を挙げた。だが1945年1月14日、演習灘の上空で遠藤の月光は B29 の防御砲火を浴びた。機体が炎に包まれ海に墜落した。遠藤幸男少尉と偵察員の尾崎上等兵曹2人とも帰ってこなかった。飛行帽とゴーグルを身につけた搭乗員が月光の機首の前に立っている。この写真にも AI で色を入れてみよう。月光の搭乗員は2人だった。前席がパイロット、
操縦と射撃を担当する。航跡が偵察員、敵機の捜索と誘導を担当する。夜間戦闘は昼間の空戦とは全く違う。敵が見えない。味方も見えない。頼りになるのは月明かりと自分の目だけだ。レーダーは1945年にようやく装備されたが、重量154ポンドの機外アンテナが性能を下げ、機械的な故障が多く、パイロットは信用しなかった。結局、最も頼りになったのは、燃える都市の炎に照らされた B29 のシルエットを肉眼で見つけることだった。炎の上空を飛ぶ黒い影。それを見つけたら真下に忍び寄る。この写真の搭乗員が何回その闇の中に飛び立ったのか、何回 B29 の腹を見上げたのか、それはもうわからない。地上に駐機する月光。AI で色をつけてみる。1944年3月、B29 の本土来襲に備えて、第302航空隊が横須賀に編成された。東京防衛の中核となる夜間戦闘機部隊だ。定数は24機の J1N1C。だが、実際に飛行可能だったのはわずか9機だった。24機中9機。稼働率 37%。部品不足、整備員不足、そしてエンジンの老朽化。これが本土防空の現実だった。月光のエンジンは中島の AK、各新薬30馬力。一方、B29 のライト R33350 は各2200馬力。月光の最高速度は時速507キロ。B29 の巡航速度は時速475キロから502キロ。最大速度では時速560キロに達する。つまり B29 が全力で逃げれば月光は追いつけない。速度差はわずか時速5キロ。追いつくには相手に気づかれる前に接近するしかなかった。月光の前に立つと、右乗員 AI でカラーにしてみる。1945年3月9日、ルメイ少将が率いる B29 部隊が戦術を一変させた。それまでの昼間、高高度爆撃をやめ、夜間、低高度焼夷弾爆撃に切り替えた。高度は5000フィートから9000フィート。日本の夜間戦闘機は3万フィートで待機していた。B29 はその遥か下を飛んでいた。月光のレーダーの最大探知距離は約3キロ。だが B29 は5キロ以上下方にいた。捕捉は不可能だった。この夜、東京の下町が炎に包まれた。8万人以上が命を落とした。月光も鳥羽も1機の B29 も落とせなかった。ルメイの戦術転換は日本の夜間防空体制を完全に無力化した。月光の最終型 J1N1SA。上向きの20ミリ機銃を3門搭載している。80年前の姿をカラーで見てみよう。東京大空襲の後、月光の搭乗員たちは適応を始めた。低高度の敵に対する戦法を模索した。そして1945年5月25日の夜、464機の B29 が東京を爆撃した。この夜、B29 は26機を失った。1回の作戦としては最多だ。うち16機が夜間戦闘機によるものだった。月が4分の3の明るさだった。夜間戦闘機にとって理想的な条件だ。月明かりに照らされた B29 のシルエットがはっきり見えた。この夜、横須賀航空隊の倉本寿郎飛総長が2時間で5機の B29 を撃墜した。1機損傷を含めれば一夜で6機。この功績で倉本は横須賀鎮守府司令長官から表彰状と儀礼刀を授与され2階級特進した。存命中の兵士への2階級特進は異例中の異例だった。5月20日の夜は月光にとって最後の輝きだった。佐村に放棄された月光。53度85の機体番号が尾翼に見える。弾痕も残っている。AI で色を入れてみる。終戦が近づくにつれ、月光の出撃は減っていった。1945年5月27日以降、ルメイは戦術をまた変えた。主要目標はほぼ焼き尽くしたため、昼間の焼夷弾爆撃に P51 の護衛をつけて切り替えた。夜間戦闘機の出番は急速に失われていった。残された月光は本土決戦用に温存される命令を受けた。だが本土決戦は来なかった。この写真の月光は終戦後に連合軍に鹵獲されたものだ。造装が地面に転がり、キャノピーは開いたまま。搭乗員はもういない。同じ53の85号機の別アングル。ハッチが開いて20ミリ機銃の銃口が見えている。
この写真にも AI で色を入れてみよう。鹵獲された月光はアメリカ軍に詳しく調査された。斜め銃の配置、レーダーの仕組み、機体の構造、すべてが分析された。アメリカ側にとって斜め銃は驚きだった。真下から打ち上げるという発想は B29 の乗員にとって最も恐ろしい攻撃方法だった。 B29 には下方を監視する観測員がいない。真下は完全な死角だ。突然腹に20ミリ弾が突き刺さる。どこから撃たれているのかすらわからない。この恐怖が B29 の乗員を苦しめた。1945年8月29日、厚木飛行場。降伏後に最初の戦闘機で着陸した6名のアメリカ海軍将校が月光の前に立っている。 AI でカラーにしてみる。月光とその搭乗員たちの戦果を数字で振り返ろう。夜間戦闘機による確認撃墜数は33機。月光と陸軍の渡流を合わせた数字だ。 B29 の夜間出撃は 14,845 ソーティ。そのうち夜間戦闘機が落としたのは33機。450回に1回しか撃墜できなかった。だがこの数字だけでは語れないものがある。夜間戦闘機エースは10名しかいなかった。合計67機の撃墜を申告している。1人当たり 6.7 機。彼らは毎晩闇の中に飛び立った。レーダーはほとんど役に立たず、石明かりと燃える都市の炎だけを頼りに B29 を探し続けた。もし地上からレーダーで誘導するシステムがあれば、もし90機の夜間戦闘機を同時に投入できていれば、 B29 の損失率は 10% を超え、アメリカは夜間爆撃を中止していた可能性がある。だがそのもしは実現しなかった。陸海軍の確執が統合防空体制の構築を阻んだからだ。1945年、横須賀海軍航空ショー。終戦後に米軍が撮影した写真だ。月光と一式陸鋼が整備場の前に並んでいる。 AI で色を与えてみる。もう飛ぶことのない機体たちだ。エンジンは止まり、プロペラは風に任せて静かに揺れている。小園安名中佐はこの飛行場の近くにいた。第302航空隊の司令として終戦まで厚木基地を指揮していた。8月15日の玉音放送の後も小園は降伏を拒否した。8月21日、部下33名を率いてビラを空から撒いた。降伏に反対するビラだった。4日後、小園は自首した。禁錮刑を受け、1950年に仮釈放。その後は農業に従事し、1958年に脳出血で亡くなった。月光の父と呼ばれた男の最後は静かな農村だった。主にレーダーアンテナを装備した月光。偵察型の J1N1R だ。この写真にも AI で色を入れてみる。世界に現存する月光は1機だけだ。機体番号73334 J1N1S 型。1945年末、護衛空母バーンズに乗せられてアメリカに輸送された。1946年6月にフライトテストが完了した後、アメリカの倉庫に保管された。現在はワシントン DC 郊外のスミソニアン国立航空宇宙博物館スティーブン F ウドバーヘイジーセンターに完全に復元された状態で展示されている。先ほど紹介したコックピットの写真はこの博物館で撮影されたものだ。斜め銃も計器板も操縦桿も80年前のまま残されている。護衛戦闘機として生まれ、不合格と判定され、偵察機に格下げされ、そこから夜間戦闘機として蘇った月光。その数奇な運命をたどった一機が、今もアメリカの博物館で静かに眠っている。月光。護衛戦闘機として失敗し、偵察機に落とされた機体が、ある男の執念で夜の空の主役になった。小園安名が提案を却下されても諦めなかったから。工藤重俊がラバウルの夜空で2機の B17 を落としたから。遠藤幸男が昼間の B29 に単身突入したから。倉本寿郎が一夜で5機の B29 を落としたから。月光は33機の B29 を落とした。464機の編隊の中の33機。数字で見れば微々たるものだ。だがあの闇の中でレーダーもなく月明かりだけを頼りに B29 の腹の下に忍び寄った搭乗員たちがいた。今日紹介した写真の中であなたの心に残った一枚はあっただろうか。もしあればコメントで教えてほしい。今日もご視聴いただきありがとうございました。いつも温かいコメントをいただいてとても励みになっています。お気づきの方もいるかと思いますが、このチャンネルでは
AI による読み上げを使っています。そのため、イントネーションや読み間違いがあるかもしれません。まだ駆け出しのチャンネルで限られた予算の中でやっているため、ナレーターを雇う余裕がないのが正直なところです。皆さんの応援のおかげで少しずつ成長できていますので、将来的にはより良い動画をお届けできるよう努力していきます。また、AI によるカラー化は勝手に作ってしまったり、色や細部にどうしても誤りが出ることがあります。いつも詳しい視聴者様よりコメント欄にてご指摘をいただき、動画制作において大変助かっていることに、まずはお礼申し上げます。引き続き、軍装や艦船の塗装など、詳しい方がいらっしゃいましたら、ここは正しくはこの色だとコメントで教えていただけるととても助かります。皆さんの知識によりカラー化 AI をチューニングし強化させ、正しい歴史資料として後世に残すことができるのと同時に、このチャンネルがもっと素晴らしいチャンネルに成長していきます。この動画にはエンディングはありません。なぜならコメント欄がこの動画の続きだからです。こんな動画を作ってほしい、歴史に対しての考えや考察、あなたの思想など、動画を見て思ったこと、感じたこと、肯定的な意見でも否定的な意見でも構いません。皆さんの率直なご意見をいただけると嬉しいです。ご自身の家族や親戚に戦争の記憶を持つ方がいらっしゃれば、そのエピソードもぜひ聞かせてください。おじいちゃんが海軍にいた、おばあちゃんから聞いた話がある。皆さんの思いや、そうした一つ一つの声が、この動画の本当の続きだと思っています。それでは、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。